こんにちは、ハイジーです。さあ、というわけで始まりました。先日お客様から送っていただきましたこちらのたまらんかけちゃいましょうゆという卵かけご飯を美味しく食べるための醤油を使って、今日はもうこれとセットでね、美味しい卵かけご飯を食べてみようとは思うのですが、それだとあまりにもシンプルすぎるので、冷蔵庫にあった残り物とかを使ってさらにアレンジしつつ、これで美味しく食べてみようのコーナーでございます。まあこれとこれでご飯にかけて食べちゃえばもうはっきり言ってもうしまいなんですけど、うまいんでしょうけど、さすがにね、それだと動画がすぐに終わっちゃいますから、ちょっと冷蔵庫の中見てきましょう。はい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 、ありましたね。とりあえずめぼしいものとしましては、まずマヨネーズ、はい、チーズ、もうだから基本的なものしかないよね。スライスチーズと、あと納豆ありました。あとあったのが、スイートポテト蒸し、うん、これ超美味しそう。でもこれね、まあ俺が買ったわけじゃないから食ったら超怒られそう。そんなわけで、じゃあこれらを使ってお料理の方していきましょう。ではまずは卵を割りましょうね。もう基本ですね、これも基本として、はいと。で、納豆ですね。で、今日はあえてこのタレは使いません。なぜならこっちがあるから、はいとはいと。適度な量をここにかけてみまして、多分今もうこれを飲んでもうまい。これがもうつぶつぶの缶ジュースだったとしても買わない。それは買わないんだけどね。このお米の上にこいつをぶっ込みましょう。とろーんと、あー、はいはい、まあ美味しいでしょうね。マヨネーズさーっといきまして、チーズもありますからね、これの上に乗せていきましょう。そしたらちょっとチーズをとろけさせたいので、ちょっと焼きましょうか。はい、いってらっしゃいと。ちょうどなんかうちのやつにグラタンのボタンがあったからこれ使ってみました。ここですいません、レンジのオーブンの機能がすげー時間かかるからこっちに移動しました。ひょっとしてもうできてますかね。ちょっと、あー、いいんじゃないですか。ちょっと、はい、いいですね。はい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 、というわけで完成でーす。というわけで、ちょっと器がもう熱すぎて触れないので、いつもみたいにこうやってね、お見せすることができないんですけど、こう持って箸で引くことができないから、もう持たずにスプーンですくって食べていくしかもうございません。あとね、卵かけご飯だったはずが卵の面影がございません。あー、これ美味しい匂いすげーする。いただきます。納豆と卵を使ってるんだけど、チーズとマヨネーズを乗せちゃってるからヘルシーなのかどうなのかよくわかりませんが、とにかくうまい。もう確実に美味しい。で、ちょっとこれをさらに垂らすことによってまた旨味が増しそうな気がします。スプーンの上の山にちょい垂らし、はい、これで食べてみましょう。これうま、味がはっきりした。これで全体を整えるっていうのは大事だね。これ納豆もさ、チーズもマヨネーズも主張が強いじゃん。それが喧嘩することなく、ちゃんと一個の方向をこれのおかげで向いてくれてる感じがします。はい、もうバウンドもやっぱちょっと熱いな。やっぱ熱い、ずっと持ってると熱いね。ごちそうさまでした。ということで、もう一気に食べちゃいました。本当にこれ美味しかったな。ただもんじゃなかったね。で、これだよね、こういうしょっぱいもん食べた後に絶対に一番美味しいやつ。これ、まあ、食べたら、まあ、怒られるのは分かってます。だから、今から我慢をします。ただ、どっちにしろレンジの中が納豆臭いから怒られます。